蛇口止まって。ああ、ため。が止まった。ローカルで一緒かもしれない。あ、ストールが出らんと。うん。ああ。いやね。おーい。おーい。元気。ねえ。風強いね。プールができて気持ちいいじゃろうけど。暑くはねえわね。プールができた。おーい。真っ黒で見えんが顔が。はい。あらー。枝がいっぱい。あら。倒れたね。うわー、増えてるね。わわわわわ。水門からこっちが本流ですけど、いつもね、水が流れてるか流れてないかぐらいの小川、ちっちゃい川やけど、こんだけ溜まって、こんなに木が埋まってる。今まで何度か増水でやられた斜面、今回頑丈にしてるんで大丈夫かな。ここに水門があって、田んぼとか畑がある方ですけど、見える？使っちゃってますね。あれだ。ありゃー、これ以上増えないことを祈りますけど、
今からって言ったよね。